うっそ、あーちょっと柴田さん倒そう、マジで倒そう、倒しに行け。でも微妙や。俺でも柴田さん倒しに行きましたよ、さっきちゃんと。あいつが邪魔すんねん。あいつってもしかしてミズボンのこと何か。ミズボンってそんなやつやった。ラグいな。いやちょっと島田さん強いぞ、普通に行こうと思ったけど、さっき行かれたかな。だからあの切り持ってたらちょっと俺やばかった。島田さんが強いぞ、普通に。島田さんめっちゃ強い。待って強いぞ。しかも俺だと全然ちゃうぞ。勝手もめちゃくちゃ謙虚やぞ、柴田さん。いやいや全然煽らへんぞ、俺らのこと。人間ができてるから。やっぱさすが、ついてきてよかったわ、この先輩に。お前や。何にもせないの俺。十番くした。まさに漁夫のリアルってこれ。意外と久しぶりだと思うな。ちょっとラストにしましょう。ちょっとさすがに寝ないと。明日仕事や。いやいやいや、市場機っすよ。もうちょっと早いの。おう、なんかこのスキー久しぶりだ。これなんか乗って移動できるんでしょ。そうそう、中にもいいから。これやっぱブロック多いからアイテム出にくいね。
ははは、甘い。結局柴田さんやんけ。悔しい。今の悔しい。何で俺生き返った。お前な。お前クソやな、ほんま。僕はもうこのピンクを倒すためだけに生まれてきたから、もうすぐに決まった。自爆しました。えぐい。いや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 、ポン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 って爆弾が山のようにポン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 って飛んできました。おもろいな。何取ったらあれできるんですか。あの手のやつ。いや、やばい、あ、やばいやばい。Okay.